おはようございます。今日も見てくださりありがとうございます。今週最後のお弁当です。大根はね、1センチ幅ぐらいののを2等分から4等分に切って、600ワットで2分半から3分レンチンです。今日もね、この粉末すし酢を使う。これね、結構何度言うのってね、これがね美味しいのよね、このすし酢めちゃくちゃ気に入っちゃったそしたらね、チンした大根は粗熱を取るよ。で、そのうちにさ、他のことしとく。これね、岩下の新生姜、これはざっくり粗みじん。岩下の新生姜ってすっごい美味しいよね。私ね、大好きでよくね、買ってる。で、酢飯に混ぜ込むよ。で、うっかり忘れて混ぜようとしてて、今気づいたの。ごまを入れること。今日はね、ごまも入れちゃう。で、混ぜ込んで、お稲荷さんのさ、揚げは朝から揚げを炊いたりは難儀だからこのさ、簡単にこれ使った。で、ご飯の中にね、ご飯の中に、違う、何お揚げさんの中に詰めるか、何言ってるでね、なんかね、このお稲荷さんって西日本は三角で、東日本はね、四角らしいよ。そうらしい。で、私たちはさ、やっぱさ、西日本、まあ、九州西日本だよね。だから三角のお稲荷さんがね、こう、馴染みが深いです。で、卵は今日はね、まかないよ。白だし卵にする。分量これね。そしたらさ、もうよく混ぜて、だし巻き卵みたいな、もう味ね、味はね、食感も。そしたらこれをね、シリコンカップに流し入れて、沸騰したお湯に入れて、弱火に落として1分半から2分。あとはね、余熱でいいよ。その間にほら、いろいろしとけばいいからね。ほっといたらできてるから。で、ピーマンは細めに切るよ。で、ウインナーは半分に切って、先っちょの方にさ、米印に切り込みを入れる。でもこれね、大根の粗熱も取れたから、豚バラでくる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 って巻くよ。この豚バラ大根もね、めっちゃくちゃジューシーで美味しい。そしたらね、小麦粉をまぶすよ。裏表ともね。調味料を合わせます。分量はこれです。このね、タレになるのかな？タレがね、またね、豚バラ大根にね、よか風に馴染んでめちゃくちゃ美味しいよ。オイスターソースもね、いい仕事をしてくれるからね。よーく混ぜとくよ。で、油を熱して、
焼くのはウインナーとピーマンとなんだ？あ、豚バラ大根だね。もうさ、これでウインナーも焼けた。ごま油を熱してピーマンを炒めるよ。今日は待ちに待った待ちに待ったカレーレス晩ご飯、今から楽しみって子供買ってね。で、分量はこれです。もうさ、みんなね、今日のカレーを楽しみにしてカレー好きなのよ、うち。で、かつお節を入れて炒め合わせて、これでね、ピーマンの甘辛炒めの出来上がり。そしたらね、油を熱して豚バラ大根は巻き終わりを下にして焼くよ。そしたらね、これ片面1分半ずつ焼いてる。で、裏返して、あと1分半焼くよ。で、合わせ調味料です。これさ、まだ調味料がシャバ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 してさ、なみなみあるけど、これをね、こうやって煮詰めながらなんていうの、絡めながらね、1分半、片面1分半ずつ煮詰めていってる。もうめちゃくちゃ説明下手だよね。そしたらこんな感じにさ、とろみのついたタレになってね、またこれがうまいんだこれで豚バラ大根もできた。そして卵はね、こんな感じ。これさ、シリコンカップに薄く油を塗ったら取れやすい。で、詰めるよ。カップを敷いて、なんだこれ、ピーマンの甘辛炒めを詰めるよ。でね、そうそう、お弁当箱ね、新しくポチッと親指がしましたたまには2段もいいかなって。2段弁当箱を使うのもね、どんぐらいぶりだろうね。めちゃくちゃお久しぶりよ。そしたらバランで仕切って出し卵をパコンって詰めるよ。でね、真ん中にグリーンピースをグイッと押し込んでウインナーをね、詰めるんだけども、こう見ててさ、詰めながらさ、おやおや、ウインナーはここじゃないなって思ってね、場所移動ですこのさ、新しいお弁当箱だからさ、感覚がね、まだつかめないの。で、ミニトマトを入れて、今日のお弁当の出来上がり。今日はね、まかない、だし卵とジューシー豚バラ大根のお弁当でした。材料と分量これです。また概要欄にも書いとくね。最後まで見てくださりありがとうございます。ではでは、良い一日を。